ここからが俺の作戦の本領発揮なんだよ。ジョーロ君、君は何を？やあ、お待たせかな、ジョーロ。少し変わってもらったかな。ジョーロの力になるためにね。はい、どうぞ。キサラギさん、さっきぶりです。お待たせしました。はい、どうぞ。ホース、これで俺が5、お前が4、逆転だな。別に私が一番前じゃなくても。今さら何言ってんの。悪いな、サザンカ、わざわざ来てもらっちまって。別に、今日は偶然無償に髪留めを渡して気分だったし。だから勘違いすんじゃないわよ。あくまでついでなんだからね。な、すごく悔しかったよ。でもね、まさかそれじゃあホース、なんかわかんないけど頑張ってね。ありがとう、すごく助かったよ。全部で98。これが主人公と脇役の差だよ。で、どうする？まだあがく？スミレコ、僕の恋人になってほしい。もう脇役を見るのなんてやめてさ、主人公を見てよ。勝負は終わってないわけどな。俺たちはまだ負けてねえよ。っ、待たせたな。お、ジョロ、みんな頼むぜ。はーい。22 23 24 25 26 57 57 78 59 60 75 96 79 98 98。追いついたぜ、ホース。くそ、お前さえいなければ。スミレコ、僕に髪留めをちょうだい。そうすれば勝負は引き分けに。あ、スミレコ。葉月くん、私ね。何かな。私、ジョーロ君が好きなの。そばにいて、ずっと。なんでなんだ！なんで僕が負けるんだ！お前は脇役だろ！お前なんかどこにでもいる平凡なモブのくせに！負けた方は必ず罰ゲームを実行すること。あなたはもう二度と私と私のお友達に近づかず、話しかけないで。この勝負